はい、どうもエルザです。それでは動物森やっていきましょう。そうですね。まず日付変わったので、ちょっと様子見ていきたいなと思いますが、今日のニュースは、お、新しい住人が来ましたね。達夫さんと。あと許可が下りたってところだね。まあね、初日にガッツリ渡したけどね。ああ、ってことは建設自体は行われないんで、また1日か。今日1日は対応ができずご不便をおかけいたしますが、明日には立派な博物館完成しますのでお楽しみ。やっぱ1日がかりってことか。さあね、風太さんから伝言がありましたので、また翌日か。はい、しばしば。お、やばい、告知。お、この度 DIY 上級者の方を対象にリメイク体験ワークショップを開催することにしたんだな。リメイクをマスターすると DIY で作った籠をイメチェンできるので、もの作りの幅が広がること間違いなしと。新しい DIY ワークショップをまた案内所で開催してるから、興味がある方はぜひ来てちょうだいね。はい、良いエルザレット暮らしを。そっか、そしたら今回できることが限られてくる。なんかいる。そして携帯が鳴ってる。はい、もしもーし。おう、つぶきち、どうした？そうですよ。11万1904ベル。いえー。お、ってことはこれでローンが支払いができると。なんか何やらいろいろとちょっと何やなんかいろいろと出てるんで、ちょっと一回整理していきますか。さあ3日目。さあまず君は壁紙かな。ローラン、どうもどうも、私ローランと申すですか。横にシクラゴを売るお仕事、はるばる来たです。トークタイム SML 柄は買ってからお楽しみ。あー、不思議な壁紙。買っとこ、3000でしょ。全然。楽しみだね。これちょっと後で。はいはい、まだまだ。床もちょっとちょうだい。3000だからなんかちょっと S サイズとかそれぐらいな感じがするよね。お、木目だったね。不思議だよな。SML。いや、買わない。まあランダムか。まあ、ファクトリーな壁とミステリーサークルなんやか。これ後でだね。さあさあ、おお、洗濯。だいぶ中華的な感じだね。じゃあ、まあ、早速入りますか。お邪魔しまーす。お、ほんと引っ越してきたって感じだね。よ、タツオ。いえいえ。でも順番的には君後だったんだけどね。あ、服が。あれ思い出すな。そうだね、頑張ろうね。借金返済が大変だけど。ほう。片付けね。すげえ余裕になっちゃう。あ、一応動かせないんだね。そっか、あ、結構。達夫くん、普通だったね。
さ、DIY をちょっと上級者のっていうのがあったんで、それ聞き行きますか。距離も近いしね。あ、じゃあこっちだ。さらにタヌキチにはちょっといろいろと今回話をしないといけないことがあるからね。はい、どうもどうも。リメイク体験のワークショップをスタートしたんだぞ。リメイクをマスターした DIY がもっと楽しくなると思うから、ぜひ参加してちょうだいね。その前に、なんか捨てるもの特になし。ほい、150。ATM。さあ、預金残高がローンを超えましたね。預金から全額1万9000円。19万か。はい、3904円。やったー、家のローン全部払い終わったー。ということで、ローンも払い終わったんで、いろいろ話しますか。お前ちげえよ、そういうことじゃないよ。お部屋を減らすことができる。あ、これで一部屋増えるのか。はいはい。お前どんどん払わせる気な。さて、まずはセレモニーかもあるんだ。まず DIY から行こうか。ほいほい、やってみます。リメイクキットっていう材料が必要なんだ。必要な数だけ準備して作業台にリメイクするだけ。好みのデザインイメージができるだろう。とにかく実際にやってみた方が早いから、早速作業始めるだろう。木製クローゼットの製作案のリメイク。衣服や、チェストみたいなのに関しては、うちに収納してある衣服を選んで簡単に着替えができると。とても役立つ家具なんだ。手作りの木製クローゼットを、自分好みのカラーにリメイクしてそれを使ってお家でファッションショー。これぞエルザレット、なぜかハッピーライフなんだもん。そうだね、レシピちょうだい。これで服は整理できるというわけか。はーい。そもそも素材は木材がいるね。あ、アイアンワークテーブルこれか。かっこいいね、盆栽。松ぼっくりあるんだ。じゃあ、ちょっと木材取りついでにマイホームの相談も。僕の部屋、うわー、めっちゃ増えた。まあお願いしよう。はーい、明日広くある。そうだね、セレモニーは最後にするとして、多分達夫くんの家が完成したって、お出迎えだね。ドードエアラインズ、いつもドードエアラインズをご利用いただきありがとうございます。日頃の感謝の気持ちとして当社オリジナルグッズを想定させていただきます。何が来たかな。ダル T シャツめっちゃ可愛いじゃん。これはこれでいいな。まあ、だいぶね、マイル旅行したからね。もうめちゃくちゃしてるからね。一旦収納を、これは一旦このままにしといて、
木材と、で、せっかくなんで壁に貼ろう。おお、ほんとファクトリーやね。じゃあ床に貼ってみると、おお、なんかすごい、なんかすごい部屋がどうやらいことになったけどな。こっちの方がいいな。さあ、収納と、で、何回も出張りがちょっと大変だけど、まあ木材持っていくか。はい、ワークショップのことできたよ。はい、うん、バッチリだね。それじゃ、いよいよリメイク体験を始めるだろう。まずはエルザさんにリメイクキットを渡すだろう。リメイクキットね、なんかペンキって感じよね。木製クルーズと取り出してリメイクを体験してみるだな。もうこれか。ライトウッド、ホワイト、チェリー、ダーク、ブラック、ブルー、ピンクウッド。使う数が2、50個あるけどっていう感じなんだ。はあ、ピンクウッドね。はチェリーウッドでいきましょう。おー、ちゃんと塗ってる。木製クローゼットのリメイクができた。完璧。簡単にできるってのはありがたいね。やっぱお金か。そうだね。生地の眉毛線を張り替える軽いリメイクができるものがあるだろう。へえ。そうだね。それは楽しみだね。はーい。ありがとう。これでファッションの変えるのが楽になるってことか。じゃあ、そうだね、セレモニーに参加して、橋か、橋の完成のセレモニーか。はい、参加します。で、この後にちょっと衣装とかチェックして、っていう感じにしましょうか。で、ちょっとね、一つね、気になるところがあってね、ちょっとそれもこの後ね。お、引っ越し早々、達夫が。完成するまで取り行います。ありがとうだな。無人島だったエールザレットに立ちはだかって、いよいよ本格的に集落として発展が始まり予感がするだなと。この調子でどんどん島を盛り上げて無人だな。もう一応ね、こういう集まりにはちゃんと行かないとね。最後にあれの準備お願いするだ。シャッターチャンスにボタンを押せる。橋の完成を終えると、僕らのエルザレッドのさっさ貼ってお願いまして、よーお。クラッカーやね。はい、ありがとうございました。はーい。あれ、俺のセリフはなし？おう、どうした？ハムか。はいはいはい。何か、何、いじめるの？完全にするために、そのいい感じに飾っておもてなししたいなと思ってるんだ。あー、それはいいことやね。全力出せばいける。お前ら何も手伝うからな。ほう、何？街灯を飾ってるって。街灯か。
予定外の動きは該当。そしたら該当でしょ。そもそもさ、どういう該当かが気になるんだよね。まんまでしたね。そしたら、まあね、来てからね、いきなり足元が見えないのはね、どうかと思うんで。そうだね、こちらにしよっかな。ここどっちみち通れないから押し込んで、よし、該当設置完了。あとはそうじゃなくて、あ、そうそうそう、クローゼットね、クローゼット。あ、カマキリいた。もったいないことした。で、そのまあクローゼットした後なんだけど、ちょっとね、新しい人が昨日来てて、ちょっとそれをね、あ、着替えよう。ってなると、あ、持ってるもの全部ってことか。ポーズがね、あ、かわいいね。まさかの加える。スリッポンね。あ、これかわいいね、意外とね。超ダセーよな。あ、裸足もできるのか。まあまあ、でもまあこれでいいかな。ポーズ決めてね。で、そうね、話が、あれなんだけど、ちょっと一つしたいことがあって、その、昨日、パニゲルっていう人が島に来てて、その、全然島によかったら来ないか、みたいな。ただ、昨日だったんだよ。なんかそれがね、いるかどうかがちょっと気になってて、まあまだそもそも島に行けるのかどうかね。あ、まあダメじゃないか、これは面白くて、それがちょっと気になってね、行けるかどうかのテストをしたいのと、まあ行けたら行けたでね、どんな島かちょっと見てみたいなと思って。なんか来てる時限定っぽいんだよな。お出かけ。お、パニーの島行けるね。じゃあパニーの島へ行きましょう。え、パニーの島、はて、パニエルさんが住んでる島のことですね。ラジャーです。あー、わかるんだね。そうだね、一応早速出発で行こうかな。はい、出発。はい、受けたまりましたと。いや、このロドリーのさ、声いいよね。はい、良いフライト。その服欲しいな、ワイシャツ。そっか、ネクタイ型の服も作ろうとは作れるのか。OK、到着しました。自分はここでスタンバイしますから、おかげさえお声をかけてください。それ、後ろさ、後ろどうなってんの？ちょっとね、あの服作ってみたいな。めっちゃ寂しいんやけど、あ、でも、ひよこがいる。あー、アイテム開けないんだ。来たよ。来た来た。いや、呼ばれたからね。改めて、パニーの島へようこそ。話したか忘れてた。じゃあここに撮影スタジオを構えて、ああ、そういうことね。よかったら、キーも使ってくれ。じゃあ、ここで、写真が撮れるんだね、いろいろね。ピザが焼いてある。すげえ。
まあ、動かせるわけではないんですよね。ってことは、あの演劇みたいなところだったりスタジオか。おお。どうだい、私の地元です。僕の時は自宅図書も使ってるんだ。むしろそっちがメインだっけ。おお、そうだね。じゃあとりあえず聞いちゃいましょうかね。ほうほうほう。セットとモデル、そして衣装。結構手間がいるんだね。そうだね、セットについては、はいはいはい、あー、自分の模様替えもできるわけね。はースクリーンだときね、リメイクね。ってことは結局一度作ってたりとか買ったりしとけば、はい、あの反映させれるってことね、何でもね。あ、アミーボがここで使うんだ。リアクション力次第だけどね。そうだね、あれ指示なんだね、挨拶をね。じゃあ衣装も多分同じ要領かな。あ、やっぱたぬきショッピングのレンタルか。これはいいかな。限りがあるんだ。それもちょっと意外だったな。じゃあ間に合ってます。とりあえず中だけ見たい。ハニエルさんはそういう感じだったんだね。こんな感じでアミーボで呼び出すことができるっていうことか。ね、これはそもそも買った、作ったっていうところだね。過去に僕が釣ったものとか。ダブルソファーってこの辺り持ってたっけ、まあ、この辺りは持ってるね。ああ、壁紙とかやっぱ一回売られてるものとか、そういったところだね。まあ、いいかな。まあ、いいかな。まあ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 。まあまあまあ、いいかな。いやどうもどうも、お邪魔しました。帰ろう。なんかね、ちょっと変な人あったんでね、ちょっと帰ります。まあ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 という感じで今回はここまでかな。あの結局博物館を整えてって思ってたんだけど、博物館がねまさか2日がかりになるとは思ってなかったんで、ちょっと今回はここまでにして、まあ次の段階に入っていこうかな、準備をしていこうかな今日はね、というところにしたいと思います。そうね、次回こそは あの博物館でね、あの中の観察したいなというのと、多分新しく住人がまた来ると思うし、家も広くなると思うので、ね、そのあたりちょっと楽しみにしたいなと思います。ということで、ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。